なんて読むのこれ。おたび店。地域違うんだよ。おう。ということでね、紹介これね。県民ですので、これね、切符の取り扱いとしては、まあ、兵庫駅で降りて、駅前をね、ちょっとぽよっと、下車して、ちょっと、駅前で買い物して、また乗りますよ、みたいな感じですね。実際、神戸駅とかあっちの方まで行ってるわけですけど。で、極端な話とか、じゃあ何時間以内戻らないといけないとかあるのかというと、この場合、書いてあったですから、5日以内か、10日まで有効期限でしたっけ。有効期限内に入ってしまう。だから変な話、これでこのまま2泊3日して、2泊3日してから、どっち行ったらいいの、これ。あ、向こうにジャンカラとかあるけど、向こうでんか。2泊3日して、そのまま乗って、ゆうってやつができるんです。途中下車って何も。まあ、そんな、ちょっとプラッと降りたと違いじゃない。いいんですよ。有効期間内の間の下車でしたら、有効に使えるんで。なので、例えば日数を持ってね、行くような時とかは、この往復にすると、往復切符で買っとくメリットっていうのが一つ生まれるのはこういうところだったりしますね。今回そこまで使わないですけど。なるほどな。これで兵庫駅来たってなったら、もうこれ兵庫駅のまんまか。よし。お、兵庫駅や。面白いコースですね。このままやね、行けるのかな。それは甘すぎた。よし。でも、いろいろあるんですね。商店街。あれはマジで、なんかね、とんかつとカレー。絶対あのシリーズやん。頑固やん、やっぱし。やけど、閉店したらしい。残念。四日市も何だったっけ、焼肉屋であったよね。頑固焼肉だっけ。あったなぁ。なんか閉店間際全然お客さん入ってなくて、この頑固のおじさんがなんかちょっと物悲しく見えたっていう。あったなぁ、そんなことが。なかなか頑固シリーズは、プロしてるみたいですね。時代はね、柔軟にね、対応していく時代ですからね。こういうことじゃん。だから、どうかは怪しいけど。気に入らない。あとはあっちで言うことあるけど。ここに繋がってんね。まあ、SNA とかもあるし。一応にあれが買えそうだったら買えとこか。また三崎行きの企画券かね。あ、三井の券売機あるから買えるんじゃねえかな。普通はね。普通にね、そっちで買ったら、どこだっけ。150円で終わりですけど、こっちでね。多分ね、これでね、購入で。16で、まあ、さあ、ということでね、そこのやつで。まあ、全く使えないんですけどね。こんな感じで買います。普通に150円切符買うのと違って、これだとね、
アラミさんってのあれで買えますから、まあ、記念に、うん、こんな感じで、この近距離150円の、ね、期間ですけど、往復で買うと1日ね、こっちもそうなんですよね。実は1日有効期限が延びるのは、まあ、1駅のところでそんな1日粘る必要も何もないですし、なんなら、開始日指定して帰るんで、何も意味ないんですよ。別にピッてしたら乗れるんですからね。まあ、せっかくこっち来た記念にね。まあ、ちなみに別に神戸駅じゃなくても、初駅を変えればどこでも変えるんでね、緑の券売機ね、とかあるやつとこでしたね。別にここ、兵庫駅に来て買う人もね、まあ、一応ね、ここで買うとほら、兵庫駅でね、買いましたよっていうのはね、一応、切符のデータ的には入りますからね。まあ、記念切符買うときのお供にした300円ですからね。まあ、ちょっとした記念グッズ買ったようなもんだと思ってね。よし。あんなとこに駿河屋あったんや。買取センターってなってるね。じゃなくて。まあ、ちょうど3時のおやつ代わりぐらいに。さっきもね、駅そば一杯だったんだよね。またお前麺類買ってましたけどね。食べてきました。この鶏手うどんにしてみました。うまかった。いや、ね、うまいぞ。うまいよ、これ。そうな。どっかの系列なのかな。多分、駅そば系だと思います。立ち食いうどんとかをやってましたよ、感がすごくある。駅の外側ですけどね。いやー、うめえな。思いのほか、めちゃくちゃうまかった。そっか。やっぱ、いわゆる出汁がやっぱ関西出汁ですからね。いいな。やっぱね、出汁がうまい。こっちは。やっぱね、このね、出汁、ちらっと出しとこうと思ってたの、やっぱね、この透き通ったうどんよ。やっぱ結局こっちに来るとうどん食っちまうんだよな。あ、多分大阪をするとしてそのまま行っちゃうと思うんで、ここでね、食べとかあると関西だし、まあまあまあ別に滋賀あたりは食えるんじゃ食えるけど。で、こっからだ、問題は。で、松井やめてじゃなくて、こっから米原行き？米原なら大丈夫か。草津まで。多分、あ、これだよ、大丈夫な。変なの買いますからね。よし。ちなみにこんな感じで、エレベーターと、和田岬線乗り場もこっちにあるんだ。え？何？和田岬線乗り場。あ、こんな感じで行けるんだね。へぇ。何？どうなってんの？あ、ウォーク。気になるから、気になるから乗ってみよう。なんだこれ、なんだこれ、いいな。なになに、はい、スマイラー来てください。これフジテックっぽいな。フジテックじゃない、これ。書いてないけど。あ、なるほどな。直接プラットフォーム行くんじゃなくて、こっちに行けるよっていうあれですね。で、こちらは乗り換え生産ですけど、当然今空いてないですよと。パンダ黒潮学校ってすげえな。パンダ押してますもんね、白浜は。うんね。あぶね。下手に山雨宿りしてなくてよかったって。めっちゃ降ってきてるわ。大ぶりですよ。ロープに仕切ってやるんですよ。面白いですね。15時12分。まあどうも。どこからどう乗る？いや、すげえ降ってきたな。危ねえ、危ねえ。あ、これ打たれてたらやばかとは。ああ。普通に屋根のあるところで飯食って普通に座ってるんですよ、ね。で、一応これの後の前払いで乗れば乗り換えなしで行くんですけど、
行くかな。新快速を使って草津まで行けた方が早いのかな。新快速はバカみたいに早いですからね。ですから神戸駅で乗り換えて新快速に乗ってまた方がいいみたいです。まあ先が急がんし別に鈍行でとも言いたいところですけど、この後ね、鈍行に乗ったところで激混み区間に入っちゃうんで、だったらね、もう新快速で一気に抜けちゃった方がいいだろうと。なんか和田岬は下に走ってるんですね。はいはいはい。そもそも氷コールもなくて、四日市ナショナル鉄道ですね。この方が行くのか。すごい雨だな。松井山手だけど、つまりこれで神戸駅まで出れば、これもう一駅取れたもんね。で乗り換えたら行った。当たりも経由だから、あれか、南北線の方に入った、東西線に入ったことか。